こんにちは。今日はこれからホタテを食いに行くぜと水槽芸だね、大きな。よし、着いたぜ。ホタテを買ってきます。よし、着いたぜ。面白そうなとこがあったので行ってみます。よし、行くぜ。よし、それではホタテを焼くぜ。よし、行くぜ。ファイヤーファイヤー、熱いぞ。よっしゃー、米を研ぐぜ。よーし、行くぜ。よし、いいかも。行く
よし、それではホタテをさばきたいと思います。いくぜ。よし、いくぜ。乗せます。はい。いきますよ。勝負。せーの。ほっ。あ、焦げてた。まあいいや。早いんだもん。で、刻みのり。よし。ぜい。ほい。はい。すごいね。これはすぎる。豪華すぎる。いくぜ。ピューッと。はい。ピューッと。醤油。いくぜ。醤油粉ピヤーっとかけてよしと。醤油粉ちょんちょんって、あちょんちょこちょん、あすっちょこちょん。よし、できた。うわやっべえ。いや、生ホタテ、焼きホタテのおこげ、なんこれ最強だね。最強すぎ。本当にすごい。よし、食うぞよ。まずそれではいただきます。よし、焼きホタテ、焼きホタテ。うますね、やべえ。もういいや。いや、刺身。うめえ。マジでうめえ。これ最高。よされがやっぱまだ。うめえ。何したこういうわみんな。はい。うめえうめえ。
よし、チェンジ交代チェンジ交代。そううまい。たまらんここなんだろう。完食。ごちそうさま。よっしゃー。うまい。でも今日はまだあるやる？やる。行くぜよ。ちょっと待ってよ。ちょっと待って。いいよ何まあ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 。そういうでしょ。行くぜ。どうぞ。せーの。とー。あとネギで。バター。えい。えい。えい。またやってていいね。いや、いい匂い。すごいね。行くぜ。醤油こちょんちょんって。あ、ちょんって。よし。できた。どうな？熱いとこ。いくぜ。では、うまい。本当にうまい。マジだよ。うわうま。どれ。うま。いくぜ。うまいな。やべえ。あ、マジで。まかまかうまい。どれ。いくぜ。うま。うまいわ。いくぜ。パクッ。危ない。よし。よし。いくぜ。うめえ。香りついてる香り。匂いが。食ったー。ごちそうさまでしたー。